まない〇〇を妄想する M8 招待招待二等兵の友人屋です。 T 隊長です。隊長でございます、はい、あのですね、はい、あの証拠にもなんか、はい、なんか恋愛の話を、うんうん、好きなんですよね多分。いえ、ね、A 年越えて恋バナが A 年越えて、はい、もう遠い花火なんですけど遠い花火なんですけど恋バナが好き、うんうん、であのこの散々おごるべき、うんうんうん、おごるべき論を言って、うんうん、違うって、うん、いっぱい来る、いっぱい来る、本当、うん、いっぱい来ます、ありがとう、うん、愛してます、ありがとうございます。で、ペアーズ、いや、ネットで、出会い系サイト的なところに行くと、やっぱりその初デートの項目のところで、初回は男性が全部払う、男性の方が多めに払う、割り勘で記入するラジオボタンがあるらしいんです、うんうんうん、ってことはやっぱりその根深い問題なんだとこれは、うん、と思っています、うんうん、でそこだったらどうします。そこだったら、その、うん、僕は出会い系サイトに登録します、うんうん、真面目なお付き合いをしたい、結婚につながるだろう、うん、さあどうします。そのボタン、うん、とペアーズに登録したっていう時点で、はい、多分僕は彼女を作りたい、結婚相手を探したいと思って登録してるんで、はいはい、そこそこモチベーション高い状態で入ってる、はいはい、で有料ですね、あれ有料です、ね、有料です、ね、ピアザ有料です。で有料だとマッチングサービス、はい、とそこそこのモチベーションがないと登録できない気がするので、はい、そのモチベーションをもうお金払ってでも彼女作りたいと思って入ってるんで、はい、オールにチェックいりますよ確率を上げなければですよね、うん、だとすると、うん、今ね私にこの、うん、それはあまりおごられるのも好きじゃない、うんうん、みたいな女性もいらっしゃるんですけども、うんうん、そういう女性はどう思うんですかね、そのおごるって言ってる人、あだから初回だけ払う、初回男性の方が多めって言ってる人、うんうんうん、割り勘って言ってる人、うんうん、なのでなんかその相手のタイプもどんなタイプかによると思うんですよね。タイプというか性格、はいはい、例えばその借りを作りたくないって思ってる人だったら割り勘でやると思うんですよ、はい。あなんで、うん、例えばかっこいいなって男性が思った時に、うんうん、その人がおごる、うん、いや同じぐらいのかっこいい人がいました、うんうん、こっちはおごるって言ってます、うん、こっちは割り勘って言ってます、うん、だと、うん、借りを作りたくないから、うん、こっちですかね、おごらない、おごら割り勘、割り勘っていう、僕そんな信念はないんではい、あの例えば統計が出てておごるにチェック入れてる人の方がデートの確率上がりますよって言ったらおごるにチェック入れますし、割り勘男性が多めにが一番なんとか率、なんて言うんだろう、制約率、制約率的なのが高いですよって言ったらそこにチェック入れるぐらいの、そんな確固たる位置はないので、じゃあなんかそんなボタンを設けるなよって思ったりとか、うんうんうん、でもなんかそのやっぱり僕はやっぱり出した方がいいんじゃない、うん、って思うのは、うん、ホテル代ですよ。このホテル代をね、うん、僕はその出せって言えない。言えるか言えないかで言えば僕も言えないかもしれないですけど、あのどうなんですかね、言えないからだとすると、うん、なんかもう税務出しとけ。ある程度でも女子もホテルに限らず、うん、じゃあ食事ちょっと出すねは多分受け取ると思うんですね。うんうんうん、全部をおごるわけではなく、なくて例えば。うん、おごってて、うん、何回目かに私出すわ、うん、は受け入れるでしょうし、うん、なんか毎回おごるわって言いますよ僕で、出した時に向こうがじゃあ1000円だけ、うん、だったらもらうと思います。僕的におごるっていう行動はこう制約率を上げる行動なので、はい、付き合う前の話ですよ。あ、釣った魚には的な釣った魚は、まあ、自分の財布と相談しながら相手とも相談しながらどうしようって相手と決める、話し合いながら、話し合いながらってなっていくと、でも、うん、ホテル代ってなった時に、うんうん、いや割り勘はねえだろうと、うん、あの、うん、要求はこちらだけって僕は思ってるんですよ、うん、性欲は男子だけなことはないですで僕は思ってるんでちょっとなんかこの辺童貞こじらせが出てくるんですけどこの性欲は分かんないですけど、はい、好きな人に抱かれたい欲求はあるんじゃないかなって、いやそこはどうしても信じられなくてなんで、うん、その、うん、まあ分かった、うん、ご飯代はね、うん、割り勘にしようと、うんうん、でも
ホテル代はおごるべき、おごるべしだと、って思うんです。だから僕はあれです、話し合いです。どうしたらいいのか話し合って決める派。ホテル代を出すのがみたいな女の人もいるわけじゃないですか。ホテル代をご飯なら割り勘でもいいけど、ホテル代はちょっとみたいな。だってよ、お前がしたいだけだろって話じゃないですか。お前がしたいだけだろっていうか、格好悪い的な自分的に何ですかね。今どっちの男性の立場？女性の立場。女性がホテル代を出すっていうのが、女性が格好悪い的な。男性は出さないのが格好悪い的に。そうですね。で、女性は女性でホテル代、なんかそういう女性に見られるのが、恥ずかしいというか格好悪いというか、そういう感情ってあるじゃないですか。僕にはわからないんですよ、その気持ちは。あ、女性側、そうあるんだろうなとは思う。なんか僕のイメージとしてはあります。女性がなんかホテル代を出すっていうのはなんか恥ずかしいんだろうな的な感覚はあるので、まあ、そこを乗り越えられるぐらい仲の良くなった彼女とかであれば話し合い。はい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 。いやでもなんかその僕のでは僕のではその愛を満たせられないっていう自信がないので、その出しますようになるんですよね。ホテル代はその出さなければ。僕の中では、はい、その行為気持ちいいか気持ちよくないか、はい、だけではなくて、愛を確かめ合う行為だわけじゃないですか。なのでそれを求めてるのはあるんじゃないかな。多分辞書にはそれで載ってますよ。はい、そのただ性欲を、うん、快楽を求めるだけの行為ではなく、こうお互いに必要としている愛を確かめる行為的な。では私はそのお互いにっていうのがどうも信用できない。なんか自分も自信ないし、そうそう、だから気持ちいいだけではないかなとは思うんで、なのでまあ女の人も求めてるんじゃないかなとは思います。あと、うんうん、僕はデート代男子おごるべき、うんうん、べき論で出しまして、うんうん、ご飯とかはまあ確かにそういう時代じゃないよね、うん、とは思うんですけども、うんうん、ホテル代はおごるべきはまだ変わってないんです。格好悪いんで、なんか、いや、うん、そうですよね。最初付き合った当初ぐらいは、はい、まだやっぱりこう格好つけたいところもあるけど、こう付き合いが長くなってくると、まあ、恥ずかしいところ見せても平気な、まあまあそこまでの中になるじゃないですか。そしたらこう、ちょっと金がないんだけどさ、っていう話もできる中にはなるじゃないですか。でもやっぱそこの中にはやっぱり礼儀はあるだろうと。礼儀っていうか、格好はつけるとこはつけるだろうっていう。で、そういうのも、じゃあなし、じゃあホテル行かないとかいう選択肢もあったりとかっていう。あ、確かにそうなってくると、うん、女性が今思ったのは、うん、その要は僕はおごるべしって思っていて、うん、要はそこで出すことで、うん、優位性に立とうとしてる、うん、だから嫌だって言うなと、俺出してるんだから、うんうんうん、っていうストレスは与えてるかもしれないですね、うんうんうん、あ、そうなので、こう借りを作りたくないって人は、うん、でそうそう、うん、その借りを作りたくないっていう、うん、要はそのいただいたメッセージでね、うんうん、そのねるねさんから、うんうん、いただいたのが、まあ私は今は結婚してよかったと思ってますけども、うんうん、結婚した方が良いとも思いませんし、うん、子供との生活をしたければまあよしてもいいんじゃないかと、うんうんうん、要はなので異性婚でなくても良いと思ってます、うんうん、要は男性と女性じゃないとダメとも思っていない、うんうんうん、なんでその今の時代その好きでもない人におごられるのは気持ち悪い、うんうんうん、そういう人もそれもあるとは思うんですよね。で言われた時に、うん、あ、確かに僕は今言った、うん、いやホテル代ね俺出すから、うん、いやでも行きたくないっていう気持ちもありますよね。行きたく、いや出すじゃん俺っていうのは確かに気持ち悪いかもしれないと、はあ、まあでも気持ち悪いホテルまで行く中だったらまあ別の話。あ、でも要は、うん、そういう中でも嫌だっていう気持ちはあるよ、うん、行きたくない、あ、行きたくない日もある、うん、あんま行きたくない日もあるとは思います、うんうん、でもいや基本男の子は体的にたまるわけじゃないですか、うんうんうん、だから多分そういう女性の気持ちって多分あまり理解できないと思うんですね。どう思います、この分からないですけどね。男はバカだ理論女の人もだから好きな人には抱かれたいと思ってるって僕は思ってます
あ、でも男性よりも女性の方がそうじゃない日は多いと思っています。女性には盛りはない、男はいつも盛ってるって思ってる派です。どう、そこは同意？いや、僕はそうでもないです。そこでも肩が組めないんだ。別に来週でもいいです。今日はちょっと疲れてるだとか、いろいろ事情があって、はい、おごりだからといって行きたくないって思う日もあるってことですよね。あ、そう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 、うん、じゃあ来週でもいいですか。あ、でもまあその我慢の仕方が、うん、あ、違う、話したいのは話したいのはなんかその、うん、お金の話をし始めて、うんうんうん、要はホテル代払うっていう行為が、うん、女性にストレスを与える。女性はしたくない日もある、うん、男性は常にしたいと思っている、うん、から、うん、お金は払うべきじゃないのかもねっていう話をしてたんですけども、うんうんうん、隊長は結構その女性の性欲の部分を結構肯定的に見てらっしゃる。肯定的というか、あるものとして性欲、まあ、男性みたいにこう放出すればいいみたいな性欲、盛り的な性欲はないにしても、汚いやつね、うん、そう、盛り的な性欲はないにしても、好きな人に抱かれたい的な、なんだろう、性欲とは違う、好きな人に抱かれたい感覚はある。今一個僕の中のコンプレックスを見つけたのは、うん、女性は僕そういうのがないと思ってるんですよ、うん、もうなんか変な話、うん、うんこもしっこもしないみたいな感じに近いあ、女性はもう要は、うん、性欲を持っていないもの、うんうん、常に男性だけがそれを持っていて、うん、お願いする、要は風俗の構図ですよ、うん、なのでその若干その内々の岡村さんの問題に対しては、うんうんうん、僕はなんかそんなに公衆の面前で言うのは大問題ですけども、うん、そんなにいじめないでって思うんですね、うんうんうん、岡村さん僕の味方だよってうんうんうん、岡村さんと結構肩組んでる、うんうん、でも岡村さんも結構それに近いんじゃないかな女性に対して、あ、要はそのコンプレックスとして、うん、あ、自分にコンプレックスがあって、うん、結構なんかその上の方に見ている女性をのではっていう、うん、今ちょっと別の話になってきました、すいません。でもこうなんか付き合うとかっていうのはそこをもう乗り越えられてるかなと思うんですよね。あ、ちょっと僕は常にビクビクしてますなので、まあ、なんかこう疲れてしたくないとか、うん、はい、そういうのはまあ長ければ長くなるほどあるかなとは思いますけど、はいはい、まあ、結婚して子供が生まれてもう家事育児が忙しくなってしたくない的な感覚はあるかもしれないですけど、なんかもう付き合った当初とか、まあ、恋にウキウキしてる時はやっぱりこう好きな人に抱かれたいみたいな、そういう欲求はあるんじゃないかなって。このエロい盛り的な、はい、こう気持ちいいことしたい的な男性的な感覚はないかもしれないですけど、はい、これはちょっと僕には分からない。もうちょっとこうなんかハグされたいとか、そういうなんていうんですかね、そういう感覚は漫画でしか見たことないそういう感覚は多分あると思うんですよ。あの恋愛ものって女性好きじゃないですか、うん、ドラマがもうほとんどそうですもんね。そうで、あれにこう俺じゃダメかですもんね、キュンキュンしたりするわけじゃないですか、はい、女性の人はだからそういう欲求はあると思うんですよねそれ色男限定ですよ、ね、まあでも付き合うってなったらこうそのあるんじゃないですか。蒼井優は山ちゃんに対して思ってるんですかね。うん、思ってるんじゃないですかなるほどと思いますけどね。そうですね、ねるねるねるねさんの、うん、ねるねさんの話を出してすみません。で、話としては、うん、なんかその男性と女性がフラットじゃないのが、うん、結構問題になってなんじゃないってちょっと思って、フラットじゃないっていうのは要はそのお金の問題も、うんうん、いや僕は古い人間なのでおごるべしと思ってますって言ったら気持ち悪いって言われました、うん、あ、そうだよねと、うん、要はだとするとフラットだとすると男の人はそのお金をおごってるっていうのを捨てる、うんうん、で、女の人もそれを求めるなと、おごられるの、おごられるの、うん、だとするとその夫婦別姓の問題、名、うんうん、字とかね、うん、っていうのもうち結構揉めたんですね、同姓にさせる、同姓になるのに、うん、でもそこも好きな人の姓になりたいという女性もいるわけじゃないですか。これがわからない、あ、っていう、うん、そうなんで、そうであればいいんですけど、僕は結構その子供の名前が、うん、まあ子供も結婚したらどうなるかわかんないんですけど、うんうん、多分子供ってママのこと好きだから、うん、
みんなママになっちゃうじゃん、うん、って思ったんですよ、うん、だとうちの名前でも残してほしいじゃんとか。でも生まれた瞬間はもう親が選ぶしかないですよね、どっちのせいにするかは。そう、別姓にしたとしても、じゃあ2人生まれれば、うん、こっちがこっちこっちがこっち、うん、っていうルールですかとか、あ、うん、ルールを求めてるんですね僕は多分、うん、自分で決めようとしてないんですけど、うん、まあルールを決めましょうじゃないですか。そうだとするとこの、うん、なんかいや別姓の問題とかもあるよね、うん、とかっていう、なんかそのじゃあ事実、フランスみたいになんか事実婚、うんうん、まあ、事実婚にしても子どもの姓はどうするかっていう問題もあります、うん、だからその辺、うん、なんかもうルールを決めるべきじゃないかっていうのをちょっと思ったんですよね。まあでも今の制度が今のルールですよね。そうだと、でもだとするとちょっともうそのおごりが古いって言われます。だとすると、うん、そのまあと古い、気持ち悪いっていう人もいるし、うん、そうでない人も多分いっぱいいるんですよ。いっぱいですかね。いっぱいだと思いますよ。ペアーズに登録しておごるっていうか、おごるにチェックを入れた方が確率は上がると思いますよ。だとすると、うん、性別の問題とか、あ、僕はなんでその おごるの感覚が古いだとすると、うん、そこをどっちかに絞るっていうのが難しい世の中って感じじゃないですか。おごるべきっていうと、いやそうじゃないっていう人がいるし、ほんじゃおごらないべきっていうと、そうじゃないっていう人が絶対出ますよ。そうですよね。そう、いや、やっぱり男性がおごるべきだっていう人が多分いっぱい。仲間を探した時に、うんうん、ある悩みの相談に乗ってたのは、うん、ある女性がね、うん、そのなんかデート何回かしてても一、うん、回もおごってもらえませんと、うんうん、で相手は私に気がないのかなって思うと、うん、誘ってくると、うんうん、で行くと割り勘だと、うん、でどう思います、うんうん、っていうのに出てくるのは、うん、多分男性が打つんでしょうね、うん、今時、うん、令和に昭和の価値観持ち込むなババアとっていうのが、うん、まあ多分そいつはかっこ悪い男性なんですけど、うん、生きちゃ生きちゃダメですねなんで、うん、そういうのがあると、うん、まあやっぱりあのその女性でもおごってほしいって人はいるんだと。おごってほしい人はいると思いますよ。なので多分両方いるとは思うんですよ。おごられたいっていう女性は絶対いるわけじゃないですか、うん、いやいると思ってます、うん、それも、まあ、ただ単におごってもらったら嬉しいレベルのおごられたいっていう人、はいはいはい、まあ、お金もったいないからぐらいのおごられたいっていう人もいれば、男性がおごるべきだって思ってる信念を持ったおごられたい、はいはいはい、あ、っていう人もいればっていう、多分いろんなパターンはあると思うんですけど、まあ、おごられた方が、あ、まあ、おごる、例えばペアーズだったらおごるにチェック入れた方が確率は上がるんじゃないかな。デートを誘う時におごるから行こうよって誘った方が確率は上がるんじゃないかなと思いますけどね。まとまらなくてごめんなさいね。まあ多分どっちかにまとめるのが多分難しいじゃないですかね。でもなんかこの別姓問題とは解決した方がいいっていうのと、うんうん、ペアーズは、うん、そのお金のやつを外した方がいいと思うんです、うん、でそこも多分揉めたんじゃないですか。そうやっておごりだと思って誘われたから言ったらおごりだと思っておごりさん、結構価値観が出ますよね。 そこは確かに。だから価値観のすり合わせをしましょうみたいなところだとは思うんですよね。ああなるほど、うんうん、でもあとちょっと今日ここで、うん、まあ、答えが出ないものとして、うん、ホテルの費用問題、うん、でちょっとここで今亀裂が入ってるのでホテルの費用問題、ホテルの費用問題は場合によりますって感じですよ。なるほど。なんかあの、まあ、僕も感覚的になんか自分が出さなきゃなみたいな感覚はある。はいはいはい、あるけど、まあ、でもそこをこう超えられるぐらい仲良くなってれば話し合いとかもありじゃないかなとかっていう、まあ、どうするか。だからべきって言われるのが多分べきって言われると反抗したくなる。だから割り勘にすべきでも多分反抗したくなるんですよ。ああなるほど。おごるべきって言われても反抗したくなるし、そんないろんなパターンがあるよねっていう感覚になる。で学生の頃とかお金なかったりするんで、結構割り勘とかもしてましたしね。まあなんか表になった青春時代が多かったようで何よりです。いえいえまとまってます。ちょっとどうしましょうねこれね、うん、そろそろでも続きなら30分なんで、そろそろ一回止めた方が。いやもうなんかそうなんですよね。で結婚は結婚でまた別問題だと思うんですよね。
あ、付き合うのと付き合うのと、とか制度の問題じゃないですか結婚って、はい、なのでまた別の問題どうした方がいいのかって別の問題が払ってくる。私はなんかモテる方法を教えますって言っといて、うん、全然教えてないんですけども。で、まあ、モテる方法だったら確率上がるのはおごった方が、ちょっとご飯おごるからランチ行こうよって言った方が誘える率は上がると思いますけどね。でもこれはなんかね、その、うん、でもあ気持ち悪いっていう人もいるんだとか、うんうんうん、そういうのはちょっと、うんうん、まあ、若干今反省してます。このなんか昭和のなんかマッチョな感じ。でも昭和だからじゃない可能性はありますけどね。なんかその男子特有のなんかノリってあるじゃないですか。どういうノリ、なんて言うんだろう、体育会系なノリ、上が言ったことは絶対みたいな。ああ、体育会系ノリない、うん、話し合いの余地はないみたいな、うんうんうん、でそれをなんかお金を使ってやってる風、うん、なのは、うん、僕の感覚的にあのこう奢られるのは気持ち悪い、はい、好きでもない人、はい、好きでもない人ですよ、はい、に奢られるのは気持ち悪いっていうのはその人の下心が見えるからだと思うんですよね。あ、から気持ち悪いと感じるじゃないかなって。なんか仮を作ったみたいで。いや、だとやっぱり、うん、もうフラットにじゃないよっていうのが結構問題、うん、フラットじゃないよっていうのは。でも奢られたい女性も同時に存在するっていう、こう価値観が一つじゃないっていう、だと思ったのはもう別姓のルールさえ何とかしてくれれば、うん、おごりの制度も捨てようと。でも別なんか男性は、うん、お金をおごることで男の名字になるっていう権利を買ってるような、うん、感覚、うんうん、でもこのだからそれと同時に相手の姓になりたいっていう女性もいる。いるのかな、それは。いると思いますよっていう、そこがわからないのと、うん、隊長が言うその女性も抱かれたいと思っているとか、そこの2つが僕の中では、うん、カクってなんかこのうんっていうありますよっていうところからなんか急に酔っ払い運転が始まったような感じです。抱かれたいです、抱かれたいと思いますよ。ドラマでしか見たことないです。ドラマみたいな世界に憧れたりするんですよ。遠い花火なので、なので、うん、まあ自分が出すっていうのに抵抗があったりするのもそこにあると思うんですよね、女性の人が。ちょっとまとまらないんですけども、はい、うん、こことここで今、うん、あの女性は、うん、の性に対する、うん、だから僕、うん、欲望とその名字に対するなってもいいっていう気持ち、僕はなんか全部結構、うん、そんなのがあるわけないって思って、あるわけないことはないと思います。ありますよ。この辺がちょっと今なんか それがこうたくさんいるのかどうかっていう問題はあるにしても、はいはい、こう 20% でもあれば結構いますよね、そういう人が。ああなるほど。っていう、なるほど、うん、でその 20% 切り捨てたくはないんですよ僕は。 80% の人がおごるべきって思ってんだからおごるべきだみたいな 20% の人を切りたくないんですよ。結婚制度とかでも名字に、うん、みんなが男性の名字になりたくない、うん、で 80% の人が思ってる、うん、でも 20% の人は、うん、いや私は全然もうそう一緒になりたい、問題もないよっていう人も多分それでいくとはもっといるんじゃないかなと思いますけどね。っていうこの辺でそれは統計取ってないから分かんないですけど、あもちろんでもゼロではない、ゼロではないんだったら両方選べればいいよねっていう。ミッションクリアならず。ならず。はい。本当にありがとうございました。はい、何か思うことがあれば。何も解決しないんですけど。はい。コメントをいただければと思います。秋の夜長に。はい。秋じゃないですけど。はい。ありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。ありがとうございます。